どうも、和田です。私はですね、今シンガポールチャン国際空港に来ております。それで今ね、モルディブからシンガポールに着きまして、シンガポールで朝7時でございます。それでね、今日の夜のフライトで、シンガポールから大阪まで帰るわけですけども、結構だからトランジット時間がねあるんですよ。めっちゃ長い。ここの空港でラウンジとかいろいろ巡ったりしてね、滞在してもよかったんですけども、アメックスプラチナのねデスクにデイユースのねホテルをちょっと探してもらいまして、そこに予約する予定です。デイユースっていうものなんやみたいなねところをね、ちょっと今回紹介したいなというふうに考えております。私自身ね、正直ねデイユースのホテルっていうのを利用するのは初めてで、デイユースって普通ねホテルに滞在するとなると、こう夜を一泊こうね過ごすじゃないですか。そういった使い方ではなく、昼間日中だけ使うみたいなねプランもホテルによっては用意しているところがあります。それをうまいこと今回ねちょっと活用するっていうのをねテーマに、そこに滞在しようって、動画もねちょっと撮っていきたいなというふうに考えておりますので、こういった使い方もね、ホテルの使い方もあるんだなっていうのをね皆さんに知っていただければなというふうに思っております。というわけでね、今からシンガポール朝7時でデイユースのね今回用意したヒルトンホテルなんですけども、9時から夕方の6時まで滞在することが合計9時間ですねできるということなんで、ちょうどいい時間ですね。9時からっていうとね、まずはね入国シンガポールに、して、そこのヒルトンホテルに向かいたいと思います。無事シンガポールに入国することができました。意外とちょっとね時間かかって20分ぐらい並びました。なかなか入国するのにも時間がかかりますので、ここら辺はねやるか、その市内でね休むか休むかまないかっていうのは、そういった状況次第なんですけども、シンガポールはね空港と市内がそんなに遠くないっていうのと、あとねこういったデイユースのホテルっていうのは、空港近くのホテルとか空港内のホテルとかでもね使えたりするので、そういったところで利用するのは本当はいいかもしれないですね。というわけで、これからグラブというね、ウーバーみたいなやつでホテルに向かいたいと思います。そんな高くないで1000円ぐらい多分いけると思います。シンガポールのヒルトンに到着しました。ちょっとね今8時42分ということで、本来より15分ぐらいちょっと早く着いちゃったんですけど、多分チェックインできるかな。今からチェックインしてみたいと思います。無事チェックインすることができました。まずは部屋に行きたいと思います。部屋の前到着いたしました。今回1024ということでね、こちらの部屋にちょっと入ってみましょう。部屋はこんな感じ。おお、いいじゃないですか。お、なるほどなるほど。こんなデスクもあって、パソコン作業もしつつ、こうね普通のもうホテルみたいな感じで、ここはもう20何階とかあって、そのうちの10階とかだったんで、高くはないですけども、とてもね日当たりも良くていい感じとなっておりますね。あとはこんな感じで普通にアメニティとかもあったりしますね。デイユースなんですけども、本当にだから時間帯だけで、基本的にはもうね普通の宿泊と一緒のサービスを提供しているという感じになります。それでねちょっと驚いたのが、まず今回アメックス経由で予約をしました。それでね気になるお値段なんですけども、1万6000円ぐらいです。それに税金とかかかってくるんで、おそらく2万円近くかかるんじゃないかなというふうに思っております。朝の9時から夕方の6時までの滞在9時間でですね、そんな感じとなっております。だから、ね、時間割計算ですると1時間2000円とか、ケチくさい話ですけどもね、ぐらいになるんじゃないですかね。それで、すごい驚いたのが、私、アメックスプラチナ持ってたら、ヒルトンのゴールド特典もついてくるんですよね。ちなみに、今回別に公式サイトから予約したんじゃないけど、こう、ヒルトンのね、ゴールドステータスって登録とかね、ポイント貯めたりとかできんのみたいな感じで聞いたら、ああ、できるよみたいな感じで言われて、おお、そうなんだみたいな感じで、それで話を聞くと、朝食もヒルトンのゴールドだとね、無料でついてくる特典が本来ではあるんですけども、デイユースでもその特典を使うことができるということで、今から朝ごはんで食べることができるみたいな感じで、非常にね、それは嬉しいんですけど、
今朝の9時で、ね、あの先ほどのビジネスクラス乗ってねこっち来て、もう今から、ね、寝るためにあのどっちかというとねホテル予約したんですけども、まあちょっと朝ごはんみね食べれるということで、まあせっかくなんでちょっと食べに行くみたいな、余計ね、眠たいしね、さっきもご飯食べたしみたいな感じだったんですけど、まあまあまあでもまあいいでしょう、たまにはこんなこともあっても、はい、というわけでね、デイユースでも朝ごはんは特典はね食べれるということでびっくりですね。はい、というわけでここのホテルにねゆっくり滞在して、またね6時までギリギリまでいようかと思います。朝食食べに来ました。こんな感じでシンガポールのヒルトンであって、とても豪華な感じです。ただ食べてる人は結構ビジネスマンが多くて、世話しない方がねパソコン広げたりとか、そんな方が多いような気がしまして、まあモルディブから私来たんで、モルディブに比べてね、まあ同じ高級ホテルでも偉い雰囲気が違うなっていうふうに思います。はい、ね、とても美味しそうですね。まあそんなにね今回ちょっと正直食べれないんですけど、まあお腹空いてきたら本当にいっぱい食べれそうな感じの雰囲気になっております。朝食選びました。本当にたくさんね美味しそうなものあったんですけど、ちょっとやっぱりねお腹いっぱいっていう前提がありますので、野菜多めでまあいっぱいねそれでも取ってみました。これはグアバジュースで、まあコーヒーもねついてくるということで、いや本当にね美味しそうなものがいっぱいでした。じゃあ早速食べてみましょう。やっぱ東南アジアフルーツは美味しいですね。まあこれ食べたら多分部屋でゆっくりちょっとシャワー浴びて寝るのかなって思います。シャワーも浴びて歯磨きもして、まあ、歯ブラシもあったんでね、とてもいい感じです。というわけでちょっとここでね寝たいと思います。起きたら夜とかなってないですよねまあまあまあ多分大丈夫と思うんで、まあ目覚ましかけないでそのまま寝ようかと思います。いや助かります。おはようございます、まあ、おはようございますとも言っても今は2時30分でございます。まあそれあとは残り4時間半なわけですけども、ホテルにずっと正直滞在しててもいいかなみたいなね思ってたんですけども、ちょっとお腹がさすがに減ってきたんで、まあちょっと機内食とかね、あとホテルのビュッフェとかで食べてるんですけど、やっぱりなんかああいったのって分かりますかね、こう食べてもまあ美味しいしなんかいっぱいあるんですけど、なんか満足感がないみたいなねなんか感じになる時があるんですけども、ちょっと今そんな感じになってるんです。普通になんかショッピングモールがもう横とかにあるので、そこで、ね、何かね食べてホテル戻ってちょっとゆっくりしてチェックアウトしようかなというふうに思います。今、まあ、ショッピングモールでフォー食べに来ております。まあ、シンガポール料理っていうとなんかあんまりね思いつかない、まあ、シンガポールといえばね、いろんな国の料理を楽しむことができるということで、今回はちょっとベトナム料理、まあ、ベトナム料理結構妻が好きで、なんか海外行ったらよく行ってない気がしますけど、うん、でもうまいし、やっぱり、ね、レストランの食事もまたビュッフェとかラウンジのご飯とか違って普通にお金払って食べれるのも美味しいです。の食事食べて、いやここねオーチャードロード本当はもっとねシンガポールの中心地なんで、いろいろショッピングモールとかね美味しいものもたくさんあるはずなんですけども、まあ今日はねちょっと疲れてることもあって6時あと2時間ぐらいですね、なんでまあそれまではもうホテルでゆっくりしながらもう準備ねしようかなっていうふうに思います。部屋ダラダラしてたらもうこんないい時間でちょっと17時48分ということで、あと12分でね、まあ、チェックアウトしないといけないわけです。かなり快適で、まあ、シャワーも浴びて昼寝もできて、まあ、ちょっと外に食べに行ってみたいな感じだったらいい感じで、今日の夜深夜1時25分のフライトなんでまだちょっと時間あるんですけど、かなりねシンガポールはもう涼しくなってきたんで、あとはもうねちょっと街をブラブラしながら巡りたいと思います。とりあえずもう本当に時間ないんで今からもうチェックアウトしに行きます。またチェックアウトした後に総括をちょっと話したいと思います。チェックアウトすることができました。まあ、こんな感じでちょっと荷物もね数時間なんですけど預かってもらっております。無事チェックアウトすることできました。まあ、荷物は預かってもらって
またここら辺ね、スーツケース持ってたらあれなんで、ブラブラしてまた戻ってきて荷物を引き上げて、そこからまあ配車アプリのグラブを使って空港に行くような感じになります。それでまあデイユース使ってみた感想なんですけども、まあやっぱりなかなか便利でした、うん、だって今までこういったトランジットの時はいつも僕の場合だと空港でダラダラ過ごすか市内を無理やり観光してみたいな感じだったんですけども、やっぱりね、年を取るとなかなかね、一日まるまるね、どこの部屋にもおらずに観光っていうのもね、厳しくなってくるんで、まあそういった意味ではね、あのシンガポールここで来てシャワーとか寝たりとか、あとまあゆっくりできたりとかね、プライベートな空間でできるっていうのはとても良かったと思います。なんでね、まあ皆さんもぜひともね、こんな使い方もあるんだなっていうふうにね、ちょっと今回の動画見ていただいて知ってもらえれば非常に嬉しいと思っております。まあ、こちらね、デイユースのサービスなんですけど、基本的には ほとんどのホテルではやってないです。まあ、ここのたまたまヒルトンホテルがやってて、私はアメックスのプラチナコンシェルジュに相談して予約してもらったんで、ここはね、あの対応してるっていうのを知ったんですよ。だから別にあれも、ここはシンガポールのこのヒルトンは誰でも予約することができます、デイユースのね、うん、まあそういったね、ただデイユース対応してるかしてないかっていうのはなかなか見つけ出すのは難しいんですけども、ネットでググれば出てくるところもありますし、こういったねコンシェルジュサービス使えば、まあ紹介してくれるようなところもあるんでね、まあぜひともなんかこうトランジットで1日あるとかね、そういった時は皆さんもちょっと検討してみてください。というわけでこんな感じでね、シンガポールのヒルトンホテルからデイユースを使ってみたというね動画のご紹介でした。まあこの動画面白かった、役に立ったって人はぜひとも高評価チャンネル登録お願いします。またね、私ツイッター、インスタグラム、ブログやってますので、ね、ぜひともそちらのフォローとチェックもしていただければ非常に嬉しいです。まあこんな感じでね、今回シンガポールからお伝えしました。またね、いろいろホテルとかの活用術とか、いろんなホテルに泊まってみたみたいなのね、シリーズもやっていきたいと思ってますので、まあ、そういったね、なんか面白い企画とかあれば、ぜひともね、あのコメント欄とかでいただければ嬉しいです。まあ、こんな感じで終わります。それでは。